皆さんこんばんは。海外メーカーの交渉スタシスト、林和真と申します。本日はですね、金持ち父さん貧乏父さんでね、有名なですね、ロバート清崎氏がですね、今回の中国のですね、エバーグランデのですね、引き落とした全世界でですね、数日前から市場が荒れておりますが、これが今後ね、リーマンショック級のですね、クラッシュを起こすということをですね、警告しておりますので、今それについてですね、本日はですね、ご紹介をしていきたいと思います。もし本日の内容にご興味がある方は、ぜひ最後までご視聴ください。それでは早速始めていきましょう。Let's get started!はい、それですね、早速、本日のコンテンツを始めていこうと思います。我々のですね、スモールビジネス起業家、というかスモールビジネス起業家だけではなくてですね、全ての人たちっていうのはですね、やはり事業で稼いで、やはりこう投資というのもね、しっかり覚えていかないと、効率よくね、資産形成っていうのをね、していくことができないというふうにね、思っておりますので、今私のチャンネルを見てくださっている方っていうのはですね、eBay とかそういうクラウドファンディングとかそういったね、ネットビジネスで稼ぐ方っていうのがね、多いと思うんですけども、それと同時にですね、やっぱりこう投資というのはしっかりと人生をかけて覚えていくべきだというふうにね、私は思っておりますし、私はね、それも一つの重要なポートフォリオとしてですね、人生設計の方をですね、組み立てております。その中でね、私も一つね、この金持ち父さん貧乏父さん、英語ではですね、リッチダー・プアダーっていうんですけども、その著者ロバート清崎氏、最近私ね、彼の YouTube チャンネルをですね、登録して、彼のビデオをね、全てこのジョギングしたりとかするときにですね、聞いたりとかして、かなりですね、情報を聞いてるんですけどもね、彼はね、ここ最近はね、もうずっともうバブルだと言っておりまして、それがね、そろそろクラッシュするぞということをね、6月ぐらいからも前結構ずっと言ってるんですけども、その中で今回彼がね、記事になっているのが何かと言いますとですね、Rich Dad Poor Dad also Robert Kiyosaki expect Evergrande fiasco to butter US stock and real estate and warn investor to be ready for a crash。 今回の、ね、Evergrande の中国のですね、下げっていうのは今回アメリカの株とかね、不動産市場にも影響してですね、クラッシュするぞということで、投資家にね、準備せよということをですね、今警告している感じですね。はい。The Rich Dad Poor Dad also predicts that fallout will beDevastating for unprepared investor、準備してない投資家にとってはですね、今回の暴落っていうのはね、本当にやばいことになるぞということをですね、ロバート清崎氏はね、予測しておりますとですね、清崎氏はですね、昔からそうなんですけども、ゴールド、シルバー、それからビットコインを代替として買っときなさいとね、サプライがね、上限があるゴールド、シルバー、ビットコインを買っておきなさいということで言っております。はい。株とかっていうのはですね、アメリカの政府がどんどん中央銀行がね、お金を吸ってるため、だんだん価値がなくなっていくよってことをですね、ずっと彼は言ってるんですけども、で今回ですね、 House of the Cards Coming Down ってですね、ここにね、彼のツイッターがあるんですけどもですね、僕もこれフォローしておりますけども、ロバート清崎氏ですね、 The House of Cards are coming down, real estate crashing with the stock market, Chinese Evergrande Group cannot pay, valuation of property is fake, will real estate crash spread to US? Yes, great stock and real estate opportunity coming for the smart investor, disaster for foolish investor。 これ彼がどういうことを言ってますかというと、いよいよ運命の時が来たと、ね、不動産業界は株式市場とともに今からクラッシュするぞと、エバーグランデグループとはね、この今の債務をこう払えないぞとですね、ほとんどのね、不動産価格の時価総額っていうのはもう偽物だ、フェイクだと。ですね、で中国で起きている不動産のクラッシュっていうのはアメリカに影響を及ぼすと思うか、もちろんだと、イエスですね。スマートな投資家にとってはこれから最大の株と不動産の投資機会がやってくるぞと、アフな投資家っていうのはこれから災難になるぞということを言っておるんですね。はい。どういうことかというと、リーマンショック級のね、やっぱりこうクラッシュが来て、株とかもね、バーゲン価格、家とかもね、バーゲン価格まで落ちるぞということをね、言っています。つまり、そういう時にはですね、ロバート・キャッシュですね、やっぱこう現金ですね、キャッシュをしっかり持っておきなさいというふうにね、常に言っております。キャッシュがあればですね、そこを落ちた時にですね、割安価格でいろんな株とか不動産というのをね、拾っていけるというのをですね、言っております。そういうことでですね、それが本当に起きるのか、ね、最近ではね、こう起きると言いつつもずっと価格が上がってきたりはします。今ね、ちょっと S&P500 とか見てもですね、これコロナの時にはですね、これ週足なんですけども、200週 MA まで一気にずさーっと下がりましたけど、今はね、まだね、下がったといってもね、本当に25週 MA ぐらいにちょっとタッチしたぐらいの程度で、暴落と言えないんですね。はい。これがね、本当にリーマンショックの時の暴落っていうのもね、結局、この時ですね、もう200週 MA を大きく下回って、ブゴーンって落ちてるわけですよ。
なので今のこのここ数日間の暴落っていうのは本当にね、もうまだまだ全然始まりに過ぎないですね。もっともっとこういう、もうこれぐらいまでズボーンって落ちるっていうのがね、来る可能性があるということで、準備しときなさいということをね、言っておられます。まあこれがね、本当に起きるかどうかっていうのは別として、私もですね、しっかりとこういったね、金融市場の方も毎日見ていきながらですね、唱えていこうかなというふうに思っております。はい。ということですね、本日はですね、金持ち父さん、貧乏父さんのですね、まあ投資家としてかなりね、有名で成功を収めている方ですけれども、その方がですね、ビッグなクラッシュが来るぞということをですね、今警告しておりますので、まあそちらの方をですね、今皆さんにシェアさせていただこうと思います。ブラックスワンが来るのかどうか、それはですね、これから分かってくることだというふうに思っております。はい、それではですね、本日のコンテンツの方はですね、以上となります。本日のコンテンツは良かったと思っていただければ、ぜひいいねをよろしくお願いします。またチャンネル登録の方もぜひこちらの方からよろしくお願いします。またツイッターの方もですね、ぜひこちらの方からフォローしていただけると幸いです。また日々稼ぐノウハウについてメールマガの方も配信しておりますので、ぜひこちらの方もご登録ください。それでは本日のコンテンツは以上となります。Thank you guys watching and I see you guys tomorrow. Bye.